もいないよ隣。鏡だよ。晩ご飯食べたって。晩ご飯まだです。まだだけど、なんか今日もういいかなって感じ。鏡界で、そう、隣、これいつものレッスン場の場所。うん、そうです。明日も稽古あるので、ちょっとね、頑張りたいと思います。うん。でも今久しぶりにレッスンでメンバーと会えて楽しかった。ちょっと短い時間ではあったんですけど、気抜きになるような楽しい話しようって。優しい。気抜きね、なんだろうね。なんだろう、あ、鬼滅の最新話を見たって。見た鬼滅。もう無一郎くんがさ、もうって感じだよね。そう、好きになっちゃった。いや、もう好きなんだけど、好きなんだけど、まあ漫画で好きにはなってたんだけど、改めて好きになった。うん、あれはちょっと推し増えてっちゃうよね、鬼滅。でもさ、もうだから推しはさ、もう全部見ちゃったのよ。見ちゃったっていうか、あの、もう漫画を全部読んだから内容全部知ってるんだけど、だからもうこのまんまアニメが放送されてって言ってしまったら、もうさ、今大好きな推しメンたちをどう受け止めていいかわからない。嬉しい。そうなの、怖い。大西がそのキャラクターたちを本当にこう、もう愛してるってさ思ったその瞬間のをアニメで見るのがちょっと怖い。うん、そうなの。本日の今推しが3人いるんですけど、その3人をこう好きになった瞬間、まあ大体みんな同じだとは思うんだけど、これからのねストーリーを見ていって、その3人を怖い、見たくないもん、なんか逆に。
ねえ。鬼滅は飽きないんですねって。確かに飽きないかも。なんか本当に好きになったアニメって飽きないよね。なんかわかんないけど。からうしもさ、そんな普段めちゃめちゃアニメをさ見る人間ではないからさ、っていうのとあんまこうめっちゃすぐハマったってならないから、あんまりそうなの、あんま普段何にもこう興味を示さないで生きている人間なので、本気でハマったっていうのが人生であんまなくて、そう、慶應以来って、アニメだと慶應以来かもね。映画まで見に行くまで行かないのよね、いつもアニメ。だから本気で好きになって映画見たのって慶應と多分鬼滅ぐらいなの、人生で多分。あとは友達の付き添いとかで行ったけど、あ、ポケモンは違い方、あ、ポケモンはなんかもう生まれた時からなんかあるような感じのなんかぐらいのあれだからわかんない。もうなんか生まれて物心ついたらもうポケモンがあったのよ。もうお兄ちゃんがいたから。だからまあポケモンもこう毎年見に行ってたけど、でもなんかまた感覚違うかもしれない。そう。そうなのよね。だからそんな感じかな。プリキュアとかの映画はって、プリキュア見に行ったことあるのかな、もう私あんま覚えてないよ。アニメとか漫画って気分転換になるよねってね、本気で好きだったらね、それを見たいと思って頑張れるよね。コナンはってコナン見てない。ここ電波悪いな、ちょっと今日もう日だけ。なんかもしかしたら全部流れてないかも、もう西コメント。なんかいつもと感じが違う、わかんないけど。もう電波悪いんだよな。別に止まったりはしてないと。あ、ほんと？じゃあよかった。何？今日ゆきりんからももちゃんの返事3日後って聞いたよって。何の話？何の話よ。LINE？ ラ何、返信が遅いって。あ、そういえば一緒にアメリカンドッグ食べる約束してたのに、してないの、食べてないな。待って、違う、ご
ごめんなさい。ごめんなさい。確かに。なんかあったな、その会話。何だったかな、なんか去年だったかな、なんか LINE して、私が普通に返したの LINE を。で、まあ今来たみたいな感じのなんか返信来て、あ、ごめんなさいみたいな、私返信遅いんですよね、ごめんなさいみたいな送ったような記憶がある。ごめんなさい。そうかもしれない。そうじゃ、本当に LINE のね、返事がね、なかなかこうできないんですよね。でも早く、割と早く返したような気はするんだけど、確かにそのまあ、なんだろう、1日以上は経ってたよ多分。ごめんなさい、それがもう遅いのか。でもなんか、なんだろう、何日ぐらいだっけ、2日3日ぐらいして多分返したのかな。そうだよね、いや、そうそうなんです、本当にごめんなさい、大先輩だから。本当に早く返します。ごめんなさい。でもだから、これで大西が本当に LINE を返せない人間って分かったでしょ。もう、あの、本当にだから、本当にもう本当にこれはごめんなさいなんだけど、もうだからこう、人で選ぶ選ばないとかの本当に次元じゃないんだよね多分。本当にもう LINE っていう、もう LINE っていうそのシステムがちょっと苦手なのよね大西。本当にごめんなさい。みんな平等に、そうだから本当にみんな平等に返してないの、本当クズ人間、本当にごめんなさい。本当にもう、本当にそれはもう自分でもうクズだなって分かってるの、本当にごめんなさい。そうなんですよね、なんだろうね、もう本当にごめんなさい、なんで返さないのって。なんだろうね、メール、私でもメールも苦手だな、文章で送るのが苦手なの。うん、なんだろうね、いや、これこそ昔と変わっちゃったんだよね大西。昔はメールとか LINE とかするの大好きで、逆に電話が苦手だったんだけど、今は真逆になっちゃって、電話がいいのよね、なんか。で、逆に文章で返せなくなっちゃったのよね、なんか。そう、アメリカンドッグ買うね、嬉しい。なんで、なんで、それ今言ってくれてるの、今配信してるのかな、もしかして。嬉しい。嬉しい。アメリカンドッグだ。
ってもらえるの西、嬉しい。なんかそれこそこの大西選抜入り始めてから、なんか今もしね、今年で10年目になるんだけど AKB 入って、今までなんかそのこう先輩方って同じグループにいて先輩だけど、なんかもう住んでる場所というか、なんて言うんだろうね、なんか存在してる場所がなんかもう違うって、なんか勝手にこうもう認識しちゃってて、で選抜それこそネマハモルーマンから入り始めて、選抜なってからもまだその感覚がずっと続いてて、久しぶりのリップグロスをやり始めて途中ぐらいからやっとなんか認識したの、ゆきりんさんって、あ、同じグループにいて今同じところ場所で頑張ってるんだって、なんか思うようになった。うん、そうなんですよね。ね、だから最近ゆきりんさんと現場でねちょこちょこおしゃべりできるようになってとても嬉しいの。やばい、早く帰んなきゃ、帰ってメイクしてちょっと提出物ちょっとにしやんなきゃいけなかったので忘れてたわ。ちょっと先にランキングの方読んで終わって帰りたいと思います。ちょっとすいませんね。じゃあランキングの方、1位の方からいきますよ。いきます。1位、河内アットマーク横浜お話し会楽しかったさん、ありがとうございます。イエイ。そして2位が刑事さん、ありがとうございます。イエイ。そして3位がコバアットマーク大西さん、ありがとうございます。イエイ。そして4位がよっちゃんのゆうももちえ大好きだよさん、ありがとうございます。イエイ。そして 5位が、おやちゃん、ありがとうございます。イエイ。そして6位がきょいさん、ありがとうございます。イエイ。そして7位がエイトさん、ありがとうございます。イエイ。そして8位が KITT さん、ありがとうございます。イエイ。そして9位が SL さん、ありがとうございます。イエイ。そして10位が黒芝のりこてんさん、ありがとうございます。イエイ。そして10位が大粒ちゃん、ありがとうございます。イエイ。そして10人がカッキャットマーク大西軍アットマーク気をつけてお帰り&いちごうさぎグッズ明日までさん、ありがとうございます。イエイ。そしてラスト13位がコーヒーレンさん、ありがとうございました。イエイ。ありがとうございます。はい、ということで、なんかすごいゆきりんさんの話したら、あ、自分って AKB だって思った早いよね、こうなるのが。最近はちょっとねお稽古頑張ってるので、そうだね、 AKB だね、おにしありがとうございます。ということでですね、じゃあちょっと気をつけてさっさとお家に今から帰りたいと思います。では、はい、いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか？でもやっぱりそこは、せーの、桃色。はい、ありがとうございます。 AKB48 の西桃香でした。今日も見てくださった皆様本当にありがとうございました。ではバイバイ。ごめんね、ちょっと電波音質悪くて、あれだ、なんか大丈夫そうだったかな。ありがとうございました。バイバーイ。おやすみなさーい。